日立の DX エンジニアリング研究についてご紹介いたします。日立はデータとテクノロジーを駆使した社会イノベーション事業を通じ、地球を守りながら一人一人が快適で活躍のできる持続可能な社会の実現を目指しています。このような持続可能な社会の実現に向け、変化の早い時代に対応していくために、インダストリー分野においてソフトウェア工学の知見を適用し、革新的なソフトウェアシステムの社会実装により DX を促進する DX エンジニアリング研究を推進しています。まずインダストリー分野での研究事例について紹介します。工場やサプライチェーンなどインダストリー分野のさまざまなナレッジに基づいた DX の推進によって、課題の解決や価値の提供を実現します。次にソフトウェア工学を支えるテクノロジーについてご紹介します。ソフトウェア工学ではシステム開発、信頼性、安全性、進化、レジリエンスの3つの軸に対して、方法論とアーキテクチャの両面で技術開発を進めています。本動画でご紹介できなかった技術やDX エンジニアリング研究全般についてご興味がある方は、ぜひこちらのウェブサイトにアクセスいただければ幸いです。私たちは DX エンジニアリング研究を通して社会のイノベーションを牽引していきます。